今回は呪術コラボの上5超級をやっていきます。リーダーは劇場版呪術廻戦0の五条先生ですね。炎上耐性 100% なので最適リーダーになっております。ただ正直簡単なのでリーダーは何でもいいです。せっかく引けたので使っちゃいます。原作でも五条先生が倒すからね。まあ原作だとこっちの五条さんなんだけど、こっちは天属性だから使いにくいのだ。さてこのクエストですが、割とワンパンが楽なクエストです。最初から弱点が5文字と出ているので、5文字を3つ作って全員で弱点殴れば割とワンパンできます。一番左に子のコピーキャラを入れて、その右に子のキャラを置く。右は子の2文字を置けば5文字が3つ作れます。もう一つ盤面を確認しましたが、交換機換気筒で同じように5文字作れるはずです。我が戦慄紡ぐは螺旋。五条さんリーダーだとそれなりに火力あるキャラじゃないとワンパンキはどいかもしれませんね。悪いけど今忙しいんだ。大体こんな感じです。さっきと違って右から3番目の文字が気になってますが、5文字の作り方は同じと思ってもらって大丈夫です。せっかくなので小さいよう入れて5文字にしてみました。こんなんでもいいし、換気筒でも大丈夫です。悪いけど今忙しい。なんか怪しい火力。世界が正義を待ってる。世界を守ると決めた。しだい上がれ。まあギリギリセーフだね。トリコルドを持っているならそっちリーダーの方が楽だと思います。炎上は1対1500ダメージで2体飛んできますが、3000程度なら気にしなくていいので、炎上耐性はなくても大丈夫ですね。もし新規さんでトリコルドを持っているよという方は、こちらをリーダーにしてぜひやってみてください。あとはマルチでトリコルドをリーダーにしている人は大体ワンパンか瀕死まで削ってくれるので、そういう方の部屋に入ると楽に集められると思います。我が戦慄紡ぐは螺旋。こっちの方がやっぱ楽ですね。それからコラボキャラは宿題でもキャラがもらえるので、周回数少なく満腹できるので焦らずのんびりやっても大丈夫です。こんな感じでクリア回数ごとに何体か配ってくれます。あとは交換所の方で上5のブロンズメダルを配布でもらったイタドリと交換できるので、こちらも忘れず交換しておきましょう。今回は全ての降臨を周回して配布を満腹にするみたいです。配布イタドリは優秀なのでこちらも満腹頑張りましょう。それではご視聴ありがとうございました。